水水モリもどきは、哺乳高から、高森木ヘラ高森か地水コウモリもどき属に分類されるコウモリ。本種のみで、地水コウモリもどき属を形成する。メキシコから、南アメリカ大陸北部及び、トリニダードトバゴなどの上緑樹林に生息。体長約13.5から15センチメートル、前腕長約10から11センチメートルと、大型のコウモリ。 形態はヘラコウモリに似るが、長い糞は滑らかな形状である。翼腹は1メートルに達する個体も存在する。オオコウモリの分布しないアメリカ大陸においては最大級となる。背中の体毛は短く、アンカッ色あるいはオレンジがかった茶色。耳は長く伸びる。翼は大きく幅広であるが、尾は極めて短く判別が難しい。肉食ではあるが、 死列は、昆虫食のコウモリに似る。コウモリとしては、珍しい肉食の捕食者である。長さに比して、幅の広い翼で巧みに飛び回り、獲物を捕食する。獲物は、他のコウモリやネズミなど小型哺乳類、味噌サザイや、小型インコ、ウグイス程度の大きさの小型鳥類、そして両生類や、爬虫類など。また、大型のコオロギやセミなどの昆虫を捕らえることもある。 これらの獲物は反響定位で位置を探り当て、樹上や地面にいるところに上から飛び降りて直接口で捕らえ、牙で止めを刺す。幅広の翼は、翼面荷重が低く、仕留めた獲物が比較的大きくとも、口に加えたまま飛行することが可能である。天敵は、フクロウなどで、面フクロウ類のペリットから、意外が確認されている。昼間は、軌道などをねぐらとし、 5匹ほどの群れを作る。この群れは死ゆのペアを中心にその子供などからなる血縁集団である。繁殖形態は耐性一度に一頭の幼獣を生む。繁殖期は寒期の終わりから雨期の始めにかけてである。広い分布を持つものの、彼らは工事の捕食者であるため、もともと個体数は少ない。その上、生息環境が破壊されつつあるため、 絶滅が危惧されている。ありがとうございます。